夜更かし組、張本兄弟の決勝って気にならない？兄弟で同じ日に決勝って予定表だけでも大忙しね。じゃあ試合の中身から見ていくのだ。三輪選手は第6ゲームで7対7まで競り合ったのだ。そこから勝ち切るには技術より先に度胸がいりそうね。しかもサーブで相手を崩して最後は4連続ポイントじゃん。サーブで崩すって卓球台を傾けたわけではないのだ。そんな力技なら競技場ごと問題になるわよ。ずんだもん先輩、発想が体育祭の応援団なんですよ。僕の作戦は台を動かさず流れを動かすのだ。言い直したらちゃんと試合の話になったわね。第3ゲームと第5ゲームを落としても戻したの。精神力すごいよね。決勝はゲームカウント4対2で三輪選手が勝ったのだ。相手は去年の優勝者よ。勝ち上がる価値が一段上がるわね。友和選手も一度落としてから4ゲーム連続で取ったじゃん。兄の決勝も最初の流れをひっくり返したのだ。こういう勝ち方なら見ている側も最後まで手に汗ね。兄弟で優勝、同じ家で話題が2倍になりそうじゃん。みんなならどっちの決勝を先に見たいのだ？私は両方ね。勝ち試合なら時間を使う価値があるわ。続いてはホルムズ海峡をめぐる国際ニュースなのだ。イランが船の通行を再開する条件をアメリカに示したのだ。ホルムズ海峡は原油やガスを運ぶ船が通る重要な海の道よ。そこが止まると世界中のエネルギーに響きそうじゃん。イランは海上封鎖と制裁の解除を求めているのだ。制裁は相手国との取引や資産を制限する措置ね。さらに凍結資産の返還や武力行使の被害補償も条件なんだよね。凍結資産は自由に動かせない状態のお金や資産のことなのだ。条件が3つも並ぶと交渉の入り口から険しいわね。オマーンとも航路の設定を話していて合意が近いという発言もあるよ。でもアメリカ側は言葉より実際の行動を見るとしているのだ。約束だけでは船を動かせないという姿勢かしら。学校のグループ作業で口約束じゃなく提出物を見る感じに近いかも。その一方でアメリカの兵器在庫が減ったとも報じられたのだ。防空システムの迎撃ミサイルも作戦前より少ないと推計されているわ。在庫が減れば別の地域から装備を回す必要も出てくるよね。海峡がいつ再開するのか条件が変わるのかが大事なところね。原油やガスの流れが戻るかみんなも気になるところなのだ。うちらの電気代やガソリン代にも関わる話だから遠く感じないじゃん。次は南の海で発生した台風16号のニュースなのだ。9日午後、小笠原近海で台風16号が発生したのだ。日本の遥か南でも船には直接関係してくるよね。気象庁は付近を通る船舶に注意を呼びかけているわ。台風は1時間に20キロの速さで東へ進んでいるのだ。自転車より速いし歩いて追いつこうとしたら無理ゲーじゃん。そもそも台風を追いかける予定を立てないでちょうだい。中心付近の最大風速は18メートルなのだ。最大瞬間風速は25メートルで船にはかなり怖い数字だよね。風速15メートル以上の範囲も中心の周りに広がっているわ。風が強い範囲は中心の南側と北側で広さが違うのだ。台風の丸い絵だけ見て中心だけ避ければいいって話じゃないんだね。船の予定がある人は進路だけでなく風の範囲も確認したいわね。海の上の天気は変わりやすいから無理な航行は避けるのだ。みんなも台風が近づいたら船だけじゃなく交通情報を早めに見てね。では卓球に少し戻って意外な歴史を話すわね。卓球は1880年代のイギリスで考案されたとされているのよ。日本の競技という印象もあるけれど発祥はイギリスなのだ。最初の商品名はなんと五島だったそうよ。今のピンポンと全然違う名前じゃん。1900年頃ボールが改良され音からピンポンと呼ばれたのね。名前が音から生まれるなんてずんだ餅も音を出すべきなのだ。そこは静かに食べられる長所を守りなさいな。でも競技の歴史を知ると試合の見方も変わるよね。今日のニュースは卓球、国際情勢、
台風の3つだったわ。概要欄にも記事のリンクがあるから、気になるシーンは見てね。コメントで一番印象に残った話を教えてほしいのだ。それでは次回もまた一緒にニュースを見ましょうね。